簡単に作れるのものだったじゃないですか、もやしって。最強だったじゃないですか。だからそれに匹敵する何かが欲しいんですよね。美味しくて安くて簡単に作れて飽きづらいもの。豆腐。鶏肉、豆苗、変わんないじゃん、もやしと。猫。もやししか勝たんな。気に期待しすぎた。で、えのきに期待しすぎてた。えのきがめちゃくちゃ美味しいと思ってたの、今まで。これからえのき生活が始まるかなぐらいに思ってたんだけど、えのきが思ったより微妙で。ちょっと、呆気に取られてます。エロキ、私はもうちょいが君をやれる子だと思ってたんだよ。エロキさん、寒い。みんなが思ってる以上に私へこんでます、今。リッツがあった。リッツ。パンバビンアビバポ、パンバビンアビバポ、パンバビン。リッツ割れる割れる。タンバリン、タンバリンありがとう。
リッツが割れそう。パンバビン。うんふんふん。うん。とよよ、10個リッツありがとう。ビスケットの中にはポケット、ポケットの中にはビスケットが一つ。鳥。鳥ありがとう。リッツ。リッツうま。今日は朝起きてヤンヤンつけ棒食べてうまかっちゃん食べた。クリームチーズが欲しいね。栄養素不足。何の栄養が足りてないんだろう。工藤理子から LINE が来た。福田さんクエスチョン、なんで無生活されてるんですか。わからん。飽きた。飽きたって返した。
になりたがる系の食べ物が足りてない。鉄分ってどうやったら取れるの？ほうれん草、レバー、明日は朝起きたら菓子パンを食べて、昼はスンドゥブしてパンバミン、夜は今日つけた鶏肉を食べる。胡椒が多いのが気になるけど大丈夫かな。まあいいや、ペッパー、ブラックペッパー鶏肉ってことにしよう。あえて胡椒を多めにしたっていうこと。そう、スパイシーチキン。ペッパー気分、邪魔をしないで。ペッパーケブ、私たちこれからいいところ。もしもし君たち帰りなさいと。二人を引き裂く声がしたのよ。ああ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 、あなたのこと大が注射のように、でてんたらだらんだん、でてんたらだらんだん、私の心に聞いている、ああ夢みたい。おまわりさん、もしもし君たち帰りなさい、その時なのか。もしもし君たち帰りなさいと、二人を引き裂く声がしたのよ。
すすめの私が好きそうなドラマとか映画ありますか？七並べしながら見れるやつ、ぼーっと。空飛ぶタイヤ見たっけ私。陸王とか半沢直樹とか、あ、半沢直樹のワンシーズン目見ようかなとか、そういうのが好き。テセウスの船とか、アマプラで見れるやつがいい。アマプラで見れるやつがいい。ハゲタカ。七つの会議は見た気がせんでもないな。アマプラ、タミオはタミオ、タミオ、タミオ本読んだ気がする。どうタミオ、好きそう？私タミオ、タミオを見ようかな。うよいしょ。じゃあランキング読もうかな。チョコモナカジャンボ、うた、もやしは脇役がちょうどいい、主役は荷が重いって気づいた。確かにそれだ、気づいた今さら。トヨヨありがとう、シチュリバーありがとう、近いしありがとう、ハイパーありがとう、ヤンシゲキ、もやし生活が終わるのはさくらんぼとの別れくる同じぐらい寂しいですが、明日の最終回スペシャルは長ずみます。あー、明日最終回スペシャルってことは明日まではもやし食べなきゃ、もやし食べたいです、嬉しい、なっかありがとう、かんちゃん、リアルな時は日に日に良くなってますね。それは感じる。いろいろ挑戦してみて、今日も一日お疲れ様でした。お疲れんかん。ぶーちゃん、塾たまてん。もやし生活お疲れんかん。好きなシリーズでした。リッツ生活も頑張る。リッツもうないよ。良き睡眠も。ありがとう。濃いなぁ。覆面閉じ始めて今日で3ヶ月。最初から変わらず愛してます。嬉しい。3ヶ月記念日だね。金持ち先生、えのきっちがかわいそうな、そ、いや、そうだよ、えのきに罪はないんよ、買いすぎた。そしちゃん、無生活3日前で挫折した、飽きたわけではないが毎日食べるものないと実感している。今日はすき焼き、すき家のうなぎを食べた、もやしで味わえないうまさがあった。いや、そうなんよ、正しい生活してるよ、そりゃすき家はうまいよ。自炊とはもやしに始まり毎週に終わる、次はネトも一緒に食べる食材を探しましょう、チュールとかね、もやしは俺が支える、頼んだ頼んだよ。ちょっと確かに、まあぼちぼち食べていきますわ。はい、というわけで
私が福田はって言ったら瀬戸内で言ってください。鬼は外を福田は下内さんとの召し上がりで決まり、香川県出身の福ちゃんこの福田会でした。皆さん今日も一日ありがとうございました。お疲れんこやすみみです。明日は今日つけた肉を食べてみます。スパイシーな。みんな同じものの食べ過ぎには注意してね。私が体を張って検証したのよ。ペンペン、引き並べもよろしくお願いします。メールもよろしくお願いします。ツイッターもよろしくお願いします。ありがとうございました。バイバイ。お疲れんかん。ありがとう。だ。もやしに感謝です。